どっかそこら辺で邪魔なとこでやったらどうかなと思った、地図見てて、あ、気にしない。行ってみる？これならいいね。空いたところで、どっか水たまり避けて、こんなん水たまり避けて、大丈夫？くちゃくちゃ。また洗えばいいよ。趣味で使う車やし、立派なんてないから。マナーの悪いやつがってそう。ね。あ、やっぱり焚き火した後あるここには石組んで。どうしようかな。今ちゃんどこ行かな。ETC カードが送迎されています。でももう6年前の車だけど。だけど、かわいそう。やっぱり。これ違う。箸。どう？もう焦げ焦げだもん。ダメだよ。強すぎたんかな。ねおやつ？でもまだか。あ、ちょっと待って。ゴミは持ち帰りで。あるよ。また来てよ。ごめん。カットするよ。これだけ。今日最後。
こっちの方が火力強いかも。そうやね。ご飯初めて。なんかわからん。電車通るね。まだ食べてない。私いっぱい食べたい。ね、あ、うまいことなっとる。食べて。なんかいつも。いいよ、いい感じだすごい。いやー、全然。うまいやつね、これ。いいちゃん食べる？しゃも。うん。抜けとるかね。どう？なんかでも餅食べとるかね。え？ほら焼いた餅って、そういう匂いせん？もういいかな。もういいかもしれない。置くとこある？ここ。はい。はい。はい、ありがとう。うん、いい感じ。まあ、恐ろしいことがそうと思う。これ骨だけでないか。これもういらんがろ？あ、うん、まあじゃあ、でもししゃもいいよね。しゃも直接食べれば。うんうん。あ、これもね。うん。かな。あと、ちょっとここ。美味しい。おいしい。ラーメン食べるん？どうしようかな。